今回はネギを作ってみました。材料は並細の毛糸、かぎ針は3号です。作り方は下から編んでいき、先を編んだらもう一方を編んでくっつけたら完成です。まずはじめに輪を作ります。左手の人差し指に糸を2回巻きつけ、輪を持ち針を輪の中に入れて糸を引き出します。もう一度糸を引き出します。立ち上がりの鎖編み1目、1段目は輪の中に針を入れて細編みをしていきます。1段目は6目細編みをしていきます。6目編んだら針を外し、最初の糸を少し引いて引っ張られた方の糸を引きます。最初の編み始めの糸をもう一度引いて輪を閉じます。1目目の細編みの頭に針を入れて引き抜きます。立ち上がり1目鎖編みを編みます。先ほど引き抜いた細編みの目に針を入れて1目から編んでいきます。2段目はすべて増し目です。増し目は1目細編みを編んだら同じ目にもう一度針を入れて細編みをします。12目編んだら1目目の頭に針を入れて糸を引き抜きます。立ち上がりの鎖編み1目、次は3段目です。3段目は細編み増し目の順で6回編んでいきます。右の表に沿って編み進めていきます。見にくい場合は概要欄にもあるので参照してください。途中で綿も入れていきます。19段目の終わりです。色を変えたいので最後の細編みの途中で止めて、黄緑色の毛糸を左手で持ち、かぎ針に引っ掛けて引き抜きます。少し緩むので毛糸を引っ張ります。白色の毛糸はこれで使わないので切ります。1目目の頭に針を入れて引き抜きます。
糸端は編み包んでいきます。立ち上がりの鎖編み1目、20段目も増減なしで18目編んでいきます。次は24段目です。鎖編みを5つします。1目目から数えて10個目の細編みに針を入れます。糸を引き抜きます。次の目から細編みをしていきます。ここがネギの1本から2本に分かれるところになります。14目編めたら1目目の鎖編みの頭に針を入れて引き抜きます。立ち上がり1目、25段目は鎖編みの上に細編みをしていきます。26段目の最後のところです。色を緑色に変えたいので、先ほどと同じように最後の目の細編みの前で止めて、緑色の毛糸で糸を引き抜きます。
looking for a hero, look inside the mirror, I find one. Oh, carry the hurt when it gets too hard, pick it up, dust it off, when I fall down 11, I get up 12, don't need no one. 1目目の頭に針を入れて糸を引き抜き、糸を引き抜きます。立ち上がりの鎖編み1目、27段目は緑色の毛糸で細編みをしていきます。編み端は編み包んでいきます。35段目は筋編みをしていきます。細編みをするときに奥の半目を拾って細編みをしていきます。36段目はすべて減らし目です。減らし目は手前半目に針を入れたら、そのまま次の目の半目にも針を入れて糸を引き出し、最後に糸を引き抜きます。1目目の頭に針を通して引き抜きます。糸を10センチほど残して切ります。糸を引っ張ってとじ針に通します。最後の段の手前半目に糸を通し、7目すべてに糸を通していきます。すべて通したら糸を引っ張って穴を塞ぎます。真ん中に針を入れて適当なところに出して玉結びをします。同じところに、糸を出したところにもう一度針を入れて玉を中に入れます。余分な糸を切ります。次に片側のネギの部分を作っていきます。同じように輪を作って
細編みを7つしていきます。3段目は筋編みをしていくので、奥の半目を拾って細編みをしていきます。12段まで編めたら、最初の1目めの頭に針を入れて糸を引き抜きます。糸を20センチほど長めに残して切り、糸を引き抜きます。綿を入れてとじ針に糸を通します。本体の方にくっつけたいので、12段目と11段目の間に針を通して糸を出します。ネギの本体の部分の黄緑色の部分に糸を通して編みつけていきます。半分ほど編みつけられたら、本体の部分の23段目の細編みの手前半目を拾って編みつけていきます。ぐるっと一周編みつけられたら、針を内側から出して玉結びをします。
玉を中に入れて糸を切ったら完成です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。